中国と日本の間の飛行機が1週間に100本以上増える。航空会社などによると、中国のいろいろな航空会社が3月29日から中国と日本の間を飛ぶ飛行機を多くしました。今までより1週間に100本以上多くなりました。中国の飛行機代が安い航空会社、春秋航空の飛行機は、上海と北海道のあさひかわの間を新しく飛ぶことになりました。1週間に2本飛びます。四川省の成都など中国の4つの都市と大阪の関西空港の間でも飛ぶことになりました。他にも中国のいろいろな航空会社が中国と関西空港や静岡、福岡、鹿児島などとの間を飛ぶ飛行機を多くしています。円安などで中国から日本へ旅行に来る人が増えています。飛行機が増えたため、中国からもっと大勢の人が日本へ来そうです。